しです。ちょっと思ったんだけども、タク麺とか袋麺を食べる時にね、やっぱりちょっと卓上開始欲しいな思いましてね、作るぞ作る。ただね、開始ちょっとこだわりたいんで、本当だったらラーメン二郎にしか卸してないとされる FZ 社のですね、ラーメン二郎専用醤油を手に入れたかったんだけど、もうちょっとそれは難しいということで、可能な限りね FZ 醤油に入っているものと近い醤油を選んで、そこからちょっと作っていこうということでね、あの FZ 醤油にはどんな成分で入ってるかっていうと、まず濃い口醤油である点、脱脂加工大豆遺伝子組み換えでない、小麦、食塩、アルコールとアミノ酸が入ってるんだよね。今言ったリストのアミノ酸だけを除いた醤油、セブン&アイの濃い口醤油、アミノ酸だけが入ってないタイプのやつ、他のやつ全部入ってる。このアミノ酸っていうのが旨味成分に当たるんだけど、このアミノ酸が入ってるやつがなかなかないということで、どうするか考えました。これですよ、これハイミー、これハイミーってアミノ酸だから、これ入れればこれ FZ 醤油になるんじゃないのということで、ちょっとまずは混ぜます。準備をしないと。はい、できましたよ、 FZ 醤油は。あー、旨味が強いね。しょっぱさというより、この時点でしょっぱレベルは2だね。これに、料理酒をちょっと入れる。大さじ2杯ぐらいかな。醤油も好きだけど、この甘みが好きなんでね、本照りも入れます。大さじ2杯。はい、どうでしょうか。おお、うまっ。もうこのまま使えるんじゃない、これ。これで煮詰めて、ちょっとやっぱりニンニクを投入していくんだよね。やってみよう。8つ入れてるよ。すんごいいい匂いする。甘辛いいい匂いがする。あー、もういいかな。ひと煮立ちして、ちょっとアルコールを飛ばしてね。さあ、おー、しょっぱ&うまっ。これを使ってね、たくめんお野菜とか美味しくしていこう思います。しょっぱレベル見るか。うお、しょっぱ。失敗じゃん。いいえ、しょっぱレベル5です。失敗じゃん。やったー。ザキさんにもちょっとこれしょっぱレベル試してもらいましょうね。これ、あ、でももうこれ普通の醤油じゃないってこと。いろいろ調味料入ってて、返しとして作ったものです。ちょっと味見したいかもしれない。お願いします、うん。あ、めっちゃいったな。あ、これいってる。これ全部いったら、これ全部いったらやばいっすよ。あ、こんなんいってない。いつもこんなんいってないっすよ。俺わかんなかった。本当にじゃあちょっと少しね、少しだけ。ちょっと、あの、初めてだからなのか、はい、5なんだけど俺は。おお、僕のレベルもいっていいっすか。はい、5です。合ってたんだ。5。これいいね。これ使ってこう。以上、乞うご期待。